はい、多摩農林高校アウタリガさん。もしもし、貴様、どうしてここ。私が逃げられるとでも思ってる。さっさと戻ってこい。断る。俺は貴様とは何の関係もない。近いうちにそちらへ行く。準備しておけ。それは一歩でなから始まった。俺も今ましい過去を追いかけてきたんだ。どうしたんです、そんなに慌てて。校長先生が壊れちゃったの。壊れ。これが校長先生。素手で熊を殺したという伝説のある。お前先生、なぜ俺たち校長先生を合わせるの。それはね、ナスなの。ナス？校長先生、ずっとナス食べたいって言ってるの。ナスなら何でも乗っとるね。食べさせてあげたらええやろ。それがね、いろいろさせてあげたのに。これがね、言い始めちゃう。ちなみにどんなナスを食べさせたんです？これはどこに問題なさそうだが。でそれでね、もう仕方ないからうちの学校で取れたナスをしっかり食べさせようと思ってみんなに呼んだんだよ。つまるところ、生徒の真心によって先生が目を覚ますというハードウォーミングな大会を開催されているわけですね。校長先生は正しいですよ。それは本物のナスじゃありません。工業製品です。工業製品？なんで売り出すのかまだけ。先生とお会いしたの？取れたリプリの誰もナスをこっちなさい。明日の昼、家庭科室を使わせてください。本物のナスをご覧に入れますよ。本物のナスキャラを見せてもらっちゃおうかな。もしおさまなナスなら鎌倉のおさまなナスを先生にもらっちゃおうかな。構いませんよ。待てカメケ。軽々しくそんなこと約束していいの？じゃあ先生を用意したおナスを見せちゃうぞ。大変有名なナイフの超高級おナスなんと高いの。どんな高いよ。さあ今度は鎌倉に番だよ。俺のはこれです。これでいいよ。スーパーナスのことを用意したんですけど。とにかく食べてんでください。文句はその後に伺います。まあいいけどね。おいしそう。だけどベッキー先生のナスは水出しに出していて、Kの方は変わりなし。それに種もいいぞ。振り返りかけてるじゃなくておすまきだよ。食べるのに支障はない。それじゃあベッキー先生のほらパン普通に美味しいよ。すごい500円だね。ちょっと青臭い。皮も硬い。ナスは隠れからお味がするものでしょ。では次に K のナスを。校長先生。
校長先生、大丈夫ですか？実にビビりだった。カマトリ君、これこそが本物のナスじゃ。だが、どこで手に入れたのかね。俺が個人的に作っているナスです。しかし、どうしてこのままでしょうな。種が違うんです。俺のナスは固定種。伝統的な種で形は悪いし手間はかかるが、昔ながらの風味を残しています。大将校長がこれまでに召し上がったナスはどれ F1 です。ファーストリアルジェネレーション。日本語では一段車種を訳される。味より形や収穫量、生産効率を優先して作られた一時代限りの品種だ。効率。効率を優先するがゆえに化学肥料の農薬を大量に投与して自然と高らかな環境で生産された F1 品種。これを応用製品と言わずに何を言うんだ。カマトリということにも一理がある。単なる技術ですよ。だが、ラジオ新聞単純に世界の農業を見て学ぶという海外研修がある。吉田校長、そしてカマトリ警官、言ってくれるのではないかね。確かに、欧米の大規模農業さ、見るべきもあるかもしれないけど。私とカマトリ警官、二人きりで海外に行くとなると。海外の農業には興味がありません。俺はこの学校で地産地消を基本とした小規模な有機農薬栽培を学びたいんです。失礼する。なんだここにいたのかいケイ。呼び出し玉が省けたな。準備はできているか。準備？この人して知る。この前ダイヤの煙で撮ったエキサティクスの名調社長や。エキサ野菜を作って運んで売るとこまで全部やっとりやす。どえら大きな会社の社長さんやよ。つまりカマトリ系は不肖の息子だよ。違う貴様など俺の目の何でもない。あなたが担任か。はい先生です。直ちに息子の高校手続きをお願いする。はい先生です。すぐに荷物をまとめろ。これ以上お前をこんなことで遊ばせておく時間はない。こんな心ってどういう意味？リンゴ？答えてどういう意味？この学校はね、日本で世界で一番美味しい野菜を作る世界で一番の学校なんだから。世界で一番美味しいだ。だからが農業高校の生徒がおかしなことを言うものだ。高校生ばかりを野菜ばかり貴様に言えたことか。そういう思いには今野菜が作れるというのか。少なくとも貴様よりもだ。ならばいけ、勝負しよう。お前が作った野菜と私が作った野菜、多く売れた方が勝ちだ。なかなかお前は日本の農業に関わるな。その気持ちならならばやる。よかろう。私がたったお前はこの学校をやめるんだ。ここは俺が個人的に固定種の野菜を育ててたものだ。時々ケイがおらんくなるのはここに来たんよね。これだけの品種を一人で世話してるの？ああ、俺は昔の野菜を活性させたんだ。あいつのように売れさえすればいいというのでなく、本当にうまい野菜を。Kの本名はカマトリじゃなくて年長なの？カマトリは馬の名字だ。頼んで養子にしてもらったんだ。養子？どうしてそこまで？やつが最低の人間だからだ。あの男経営者の才能はあっても農業に携わる人間として生きるは全くない。ほんならケイが海外研修に行きたないって言ったのは俺が目指すのは小さくてもその地域の特色を生かした農業だ。あいつのようには絶対ならない。俺の家はメロン農家だった。メロンの栽培では農薬による消毒をしなければ作物や病害虫が簡単に侵される。俺の親の母は農薬に対して火の弱い人物だった。なんあいつは効率を重視し農薬を使い続けた結果、まさか自分の妻が農薬で死んだというのに未だに使い続けるあの男の失神傾向の幼さが俺には許せない。そうか。Kは農薬を使ってはいけない。使うべきではないと思ってね。少々家の手に立てはみんなを巻き込んで悪かったことになる。だから頼む。俺に力を貸してくれ。
もちろんだよねえ吉田さん。どうしようか私には全く関係ないことだ。我が友通りに敗北はないからな。ほやでうちの学校バカにされてたまんねえ。ほや何こっち。当然よ叩き潰してあげるわ。感謝する。1時間でどれだけ多く売り上げるかで勝負だ。利益ではなく売り上げの勝敗を決めるんだな。そうだ。だが売りの面積は同じ。安さが有利していけば売り上げは伸びんぞ。そんなことは分かっている。自分の心配をするんだな。そろそろ値段を決めないと。相手と同じです。俺の作ったやつは友情のお約束。味でして勝負だ。面白そうな話じゃねえか。お前はねえ金紙。手を貸せ。俺たち TV の販売技術を駆使すりゃどんな野菜だろうと販売間違いなし。必ず見抜けてみせる。その霧吹きはこうするのさ。まるで朝露に濡れて新鮮で取れたてな感じがするよ。ただいまより収集処理を利用しまして新鮮野菜改正セールを行います。新鮮そうだけどでも形が悪いね。虫もあるし。俺先生の有機のお約束は私たちです。味は抜群ですよ。そうね。虫も美味しいから食べるのよね。ありがとうございます。よし、手伝ってからまだまだ動きはない。こんなことはまだ序の口。追撃はかけるぜ。何するんだよ。見てなくて。これはマージャン大臣ってやつさ。マージャン誰？大将、今日は真夏。しかも金曜週末だ。そうなるとリッチにやろうというのが多くなるからさ。さらに手間をかけずに行くなら焼肉で決まりだ。焼肉！いいねつまりマージャン大臣とは適切な商品を適切な数量と値段で適切なタイミングで提供すること。まさにスーパーに割り先生。向こう側のサービスは食だけか。いけるぞ。うちの方が断然価格が伸びている。どうぞもう一押し。まだ何か言ってるの？反則だ。販売措置。具体的に言えばキャンペーンガールだ。さあるね。声と若さと可愛さを振りまい客の注目を引きつけると同時に購買意欲を高める。しかもスーパーでは貴重な男性客をつかむ挟む券もつける。挟む券。好きな相手に好きな野菜を挟んでもらう権利。あれのその方だ。出来たてのブランド力に対抗するためには何とかまってはいられないなさ。なるほど。だったらこうそれにおじさまに結果を教えてあげるためにやってきたか。勝負の距離をつけようか。まさか天皇が勢ぞろいするとは。先生みんなでお手伝いするよ。だって自分の先生のための。待って先生のお母さんって呼んでみる。どうやの？お父様またナスやら少し頑張ってお母さん。お待たせしました。さあ僕のナスを食べ嫌ならキュウリ。あれだけやってもヘキサステプスのブランドを買いはやめられなかったのか。何が敗因なんだ。やはりブランドですか。違うな。食べてみろ。君たちも。おいしい。普通に美味しい。そんなバカな。お前はヘキサテクスの野菜を頭から否定し、一度も味わうことなしの勝負を挑んだ。これは何というか、世の中のカワスだ。
お前たちが毎日野菜のために費やしている時間がどれだけだ。1時間か2時間か、長くとも5、6時間だろう。我々せっかくは24時間ずっと野菜と向き合っている。子供が学まで毎日野菜など黒物になるはずがない。きれいごとをするさ。この品種を管理しているだけだろ。優れた技術を用いることの心がいけない。自然の力だけで育てた野菜の方が研究し開発した野菜よりも尊いというのか。お前は農業の歴史を否定するつもりか。俺が言いたいんだよ。つまり貴様のしていることが金の儲けになりやすいことだと。より安全でより安くよりうまい野菜を作る。この行為心が癒しているのだ。愚か者が。お前のその人間は農業従事者だけでなく消費者をも抜かれているのだ。俺は今消費者のことを考えられて、だからこそ有機のお野菜をまだお前は一番浅はかな理想を消費者に押し付けているだけだ。農薬と化学肥料を控えればうまい野菜ができるのか。新品米野菜を作るためには高度な栽培技術と経験が必要だ。お前にはそれがあるのか。我々にはそれがある。出来たてがしかしされたのはブランド力はない。俺らの負けだ。どこにでも連れて行け。いや気が変わった。この程度の速度がしゃべれない人間を後継者にするほど私の会社を大きくではない。勝手にするが悔しければこのまま私をお野菜を作りにせるほど。海外研修行きになったんだね。敵を諦めなければ終えることにできない。まずは広い世界を見てくるつもりだ。これにしても超遅いね。どうしたんだろう。まだだな。新婚旅行に行く花嫁さんみたいな。じゃあ行ってくる。気をつけてね。お土産忘れんとって。いってらっしゃい。